北海道新聞の竹中と申します。対ロシア外交について伺います。安倍前政権は1956年の日ソ共同宣言を平和条約交渉の基礎に位置づけ、4島返還から2島返還方針に事実上転換しました。菅政権も安倍政権の対ロ外交を継承するとしていましたが、北方四島での共同経済活動を含め交渉は行き詰まっています。安倍政権以降の対ロ外交をどう評価していますでしょうか。首相になりましたら日ソ共同宣言を基礎にした交渉を引き継ぎますか、もしくは対ロ交渉方針を転換するのか、北方領土問題にどう取り組むのか教えてください。安倍内閣あるいは現時点での菅内閣の方針について申し上げるのは避けますが、日ロの間で平和条約を締結し、もちろん領土問題を解決し平和条約を締結していくというのは非常に重要なことだと思っております。